佐藤屋さん、塩倉でございます。曲がってますか？これぐらい治ったかな。今日は晴れているから出かけようと思いましたけど、フロントガラスにはものすごいちっちゃなポツポツが突き出してきたので、そろそろ降るのかな。全国的な日照不足ですね。だけどやっぱりこう夏の気温だよねっていうところで、これまで涼しかったんですけど、ちょっとジメジメとしてきました。最近はそのせいでちょっと除湿を、エアコンの除湿をちょっと多用してしまう、そんな状況です。昨日ね、絶賛今もう夏休み中なんですよ、僕の近くの子供たちは。で、まあまあ最終的にそれがきっと原因ではないかというところで、夕方ぐらいにコンビニ行って、コンビニ行くときはまだ薄暗くて、帰ってくるときにはもう真っ暗になるような時間帯の夕方で、住んでるマンションの中央の入り口からエレベーターに向かうところまでに、下にね、なんかガよりもふわふわとした真っ黒いなんか生物がいたんですよ。でも明らかにガって平べったいじゃないですか。でもまあそいつはちょっとこうこんもりとしてるというか、なんかガではないけどガみたいな格好で寝てるなと思って、まあ普通に地べたにいたんですよ。で、僕の進行方向に対して若干この右寄りにいたんで、左キワキワを歩こうと思ったら、まあちょっとバタバタバタっと飛び立っていったっていう状況で、飛び方を見ているとどうもあれはコウモリだという判断をいたしましてね。で、まあコウモリを見たのも久々だし、鮮明に覚えてるのは中学校の頃ですよ。なんか部活とかしてて上の方にいっぱいコウモリいるなっていうのを見てたぐらいの記憶ですけど、結構間近でコウモリらしきものを見てね。で、まあ漫画ないしアニメ映画いろんなものでコウモリってこうぶら下がってね、逆に向いているようなイメージなんですけど、地べたにいたわけですよ。で、なんで地べたにいるんだろうって思った時に、その子供の話に戻ってくるんですけど、そのマンションの1階の、まあ、どこに住んでる子か分かりませんけど、多分ここだろうなっていうのが、この部屋の窓を網戸状態にしてものすごい規制を上げてはしゃいでいる女の子かなの声がすごい響き渡ってたんですよ、そのエレベーター向かうまでのところにね。僕の浅はかな知識を振り絞った結果、その子どもの規制がコウモリのなんかその超音波でこう距離感を詰めるのを狂わせてしまって、ちょっと疲れたって言って地べたにいたんじゃないかなと。で、まあ僕の足音の振動が地べたから伝わってね、あ、ここは地べただ、飛ばなきゃダメだって言って飛んでったんじゃないかなというふうに思うんですけど、まあ真相はいかにというところで。でもね、絶対ガじゃなかったんですよ。ガをすごい嫌いな僕が、ガかな、葉っぱかなって思ったぐらいなんで、なんかそこで若干のそのガに対するこのシックスセンス的なその恐怖感があまりなかったんです。で、まあ結果コウモリでしたというところで、まあコウモリが夏に出てくるのか、秋に出てくるのか、よくわかりませんけど、そういうものを見ましたよと。というところで、あと一個、今日朝ありました。思い出した。そっちの方が夏っぽい。今日の明け方朝6時ぐらいですよ。なんか喉乾いて、家を出て自販機まで飲み物を買いに行くまでの道に、セミが死んでたんですよ。なんだっけな、去年とか毎年よく調べるんですけど、セミが裏返しになってる時に足が伸びてるか伸びてないかで、なんか、瀕死状態なのか、もう完全に五輪中なのかっていうのを判断できるみたいな記事を毎年確認するんですけど、でもそれが1年前のことなんで覚えてませんけど、足が曲がってたんですよ。曲がってひっくり返ってて、びっくりしましたね。さあ、というわけでスーパーに着きました。何の話をしていたかな。そう、セミをね、自販機行くまでにひっくり返ってきて、足がこうやってひん曲がったというか、屈折した状態でいたよというところで、僕はそれを見つけるまでセミの鳴き声聞いてないんですよ、一度も。で、しかももうちょっと亡くなっていそうな状況ということは、少なからず1週間なんでしょ、セミって寿命で。1週間ぐらい前からその近辺でまあ鳴いていたのか、ちょっと早く出過ぎてしまったな、絶対いないよな、でしかも梅雨だし寒いし、あーちょっと出る時期間違えたわって言って空気を読んで、そのセミは鳴かなかったとしても、1週間前からいたんだというところで、夏だなと感じたよという、今日はちょっと昆虫と動物のお話を2本立て続けでお話をいたしました。次回、白い洗濯物を干していると
黒いテントウムシみたいなやつがよくくっつくよねっていうお話ができればいいかなと思います。まあ、ちょっとスーパー帰りにその話盛り上がりそうだったらもう一回撮ろうと思いますが、まあ虫の話はまあ僕自身がしたくないしね、どうしようかなというところではありますけれども、とりあえず日用消耗品を買っていきたいと思います。それではショコレでした。また明日ごきげんよう、バイバイ。